はい。クラフトネットワークの12回目の講義を始めていきます。前回から菜食の話をしたんですけども、今日はそのモデル化の内容になります。それでですね、実際に行っていくのは、前回も紹介したんですけども、このジョブスケジューリングの話と、移動体通信における周波数割り当ての話で、実際にどのように色を塗っていくのかということを話していきます。で、初めにちょっと格言をご紹介するんですけども、現実世界をモデル化するグラフには特有の性質があるということです。今までこう、無効グラフとか有効グラフということを、定義して、それを使っていってきたんですけども、今日紹介するのは、そういう、無効グラフなんですけども、このジョブスケジューリングに現れるグラフには特有の性質があって、またこの移動体通信における周波数割り当てに現れるグラフにも特有の別の性質があると。で、そういう性質を使うことでうまく、そのアルゴリズムというかモデル化の中で活かせていける部分が出てくるということをご紹介したいと思います。はい。で、前回のちょっと復習から始めます。染色数というのを扱ってたんですけど、それは何だったかというと、色を塗るときに、色を塗るというのは、頂点に色を割り当てるんですけども、その時に、どの辺を見ても、その両端点の色が異なるようになってないといけないっていうのが彩色だったわけですけども、特にその珪色を使って塗るときには珪彩色と言ってました。で、珪彩色が存在するような最小の珪のことを、そのグラフの染色数と呼ぶというふうに言ってました。で、染色数は開示で表します。ですね。で、このグラフの場合には、この左の図のように3色で、塗れてますので、3彩色は存在するわけですけども、どう頑張ってもですね、2色では塗れないということがわかります。見たように、こう2色で頑張って塗ろうと思っても、どこかの辺の両端点の色が同じになってしまうということですね。で、実際に、まずそういうことなので、このグラフの染色数は3ということになります。でですね、実際にこの2、3色が存在しないということを、証明するためには、どのようなことをやらないといけないのかっていうと、一つはですね、すべての可能な2歳食を全部考えるっていうことはありますけども、それはですね、大変なわけです。で、この場合はですね、もっと簡単な方法がありまして、それがですね、このクリークを見つけるという方法でした。クリークっていうのは、この場合、頂点部分集合ですけども、頂点部分集合で、その中の頂点との2つも隣接している、辺で結ばれているというような頂点集合のことです。で、この場合は、この右のところにですね、EFG という3頂点からなるクリークがありますから、で、クリークだったらですね、そのクリークの頂点には違う色を割り当てないといけないわけですね。つまり、この EFG というところを見るだけで、このグラフには少なくとも3色が必要になるということがわかるわけです。ということで、この部分、そういうクリーク、頂点数3のクリークがあるんだということがわかれば、そこから染色数は少なくとも3である、3以上であるということがわかるわけです。つまり、染色数は2ではない。ってことになるので、この場合、3色が塗れているという事実から染色数は3以下であり、頂点数が3のクリークが存在するということから、染色数3以上だということが分かって、つまり染色数はイコール3であるということが分かるということになっているわけです。はい。で、このような話を今日も使っていこうということになります。はい。ではですね、まずジョブスケジューリング。お話をやっていきたいと思います。前回話していたものですので、あんまり詳しく言わないですけども、この右に伸びている矢印、これが時間軸だと思うわけですね。で、各ジョブと呼ばれているものは、その、あるその開始時刻と終了時刻が定められている。J1 はこの時刻に始まって、この時刻に終わるということですね。で、この時刻を共有しているような二つの区間っていうのは、同じ人で、裁けないということになるわけです。で、このような状況で、例えば何人、この12個のジョブ、仕事を終えるのに必要になるのかとか、あるいはその人と言わずに、機械とかですね、マシンと呼んでもいいかもしれませんけども、何台のマシンが必要なのかということを考えるということを考える、ということを考える。っていう問題だったわけですね。で、そこから、
どのようにグラフを考えているのかというと、まあ、下のような形になっていることは何かというと、各頂点が上の各上部に対応すると。そうですね。で、同じ時刻を共有していて、その一人の人で同時に処理できないジョブに対応する頂点の間に辺をつけるという形で、まあ、下のグラフは作っていったわけです。で、今、このグラフのですね、3彩色を与えてるんですけども、そうすると、例えばこの J1、J4、J6、J9、J11 というこの5つのジョブがあるんですけども、この5つのジョブっていうのは、この一番、まあ、この下に配置されてまして、置かれてまして、書いてありまして、これはですね、同じ人で処理できるということになるわけですね。つまり、その1つの色で塗られた頂点に対応するジョブの集合、まあ、これ彩色クラスと言ったりしていましたけども、まあ、それが1人で処理できると。で、この場合3色使ってますから、3人いればこの12個のジョブが処理できるということになるということですね。だから、この色の数が少なければ少ないほど、この仕事に携わる人の数を減らせるということになるわけです。はい。で、それでですね、このような形で、まあ、今グラフ作ってるわけです。どのように書くか、上のようなジョブの集合があって、そこからこうグラフを作ってるって、まあ、そういう形になってるんですね。で、このような作られ方をするようなグラフには名前がついています。で、それがですね、区間グラフという名前です。はい。で、これですね。今、区間グラフっていうのを定義しようというふうに思ってるんですけども、どういうふうに定義するかというと、これはですね、数直線上のグラフの、すいません、数直線上の、閉区間から作られるグラフになるわけです。で、どのように作るのか、ですね、ということをまずここで話をします。で、じゃあ、区間グラフとですね、区間グラフとは次のようにして構成できる無効グラフです。で、このグラフの各頂点は数直線上の閉区間に対応します。で、各辺は2つの交わる区間に対応すると書いてあります。で、まあ、下の例見るわけですね。今、この左の方に書いてあるの、これが一応その閉区間の集合を持ってきていると思ってます。今、この矢印は、これは数直線だと思ってますね。で、数直線に、この7個の閉区間があると思ってください。今、なんかこの区間は、なんか、う、えっと、この数直線から外れた位置に書かれてますけど、本来はこの数直線上に、例えば4という区間だったら、ここにですね、この数直線上に本来書かれるべきなんだけども、そうすると、このですね、7個の区間が重なってしまうので、見えづらくなるので、それを、上にずらしてですね、ちょっと見えやすくしてるというふうに思ってください。はい。で、そこで何かというと、今7個区間があるので、この7個の区間に対応するように、この右側の方では7個の頂点が配置されているわけです。で、例えばですね、5と7に対応する頂点があるんですけども、この2つの、区間は交わっていないので、その間には辺が引かれないということがあります。一方ですね、4と5っていうのは本来この数直線上に書けば交わっているので、4と5の間には辺が引かれると。ということになるわけです。で、このような形で右側のグラフが作られまして、このようにして作られるグラフ、あるいは、まあ、そのようなグラフに同型なグラフのことを区間グラフと言います。よろしいでしょうか。あ、これはですね、その区間があったらそこからこういうふうな、グラフが作れますよっていうふうに言ってるんですね。で、まあ、そうするとですね、この、まあ、逆操作も考えて、グラフから区間作れる。ってことも、まあ、できるといいんですけども、ですね、必ずしも全てのグラフからこの区間が作れるとは限りません。例えばですね、このグラフ。これは区間グラフではない。つまりですね、これに対応するような区間の集合っていうのは存在しないです。今からちょっとですね、それを確認していこうと思います。これは、頂点数4の平方ですね。今までなんか C4 とかって呼んでいたかもしれません。頂点数4の平方です。で、頂点数4の平方というのは区間グラフではないということになります。で、なぜか。ですね。そうかそうか。今、まあ、だから、そのような区間も存在しないということを言うんですけども、じゃあ、そんな人と仮定して矛盾するという形で証明していこうと思います。
それで、じゃあ、まずですね、区間が交わるというのはどういうことなのかということを、もう少しちゃんと数学的にやっていこうと思うので、説明すると、今、この I1 という区間と I2 という区間があったときに、その左端は L1、L2、右端は R1、R2 としましょう。こんな感じですね。で、この2つの区間が交わるっていうのはどういうときかっていうと、まあ、まずこの L1 は L2 以下だとしましょう。だから I1 の左端の方が I2 の左端より左にある。まあ、同じかもしれませんが、左にあると。というときに、交わるのはどういうときかっていうと、L2 と R1 の大小関係がこのような形になっている。L2 の方が R1 よりも左にあると。まあ、あるいは等しい。というときですね。まあ、そのときにこの形交わる。そうじゃなかったらどんな形になっているかっていうと、そうじゃないと、その L2 が R1 より大きいときですけども、そういうときっていうのは、こんな感じですね。I1 がこれで、I2 がこれで、L1、R1、L2、R2。こんな感じになってますから、この向きだと分かりにくいので、向き変えますと。R1 が L2 なんですね。こうなってると、確かにこの I1 と I2 っていう区間が交わっていないので、この両向きの矢印っていうのは、まあ、この絵を見れば分かるということになりますね。で、まあ、この性質使って、このグラフ C4 が区間グラフじゃないということを証明していきましょう。じゃあ、まず、今言った通り、仮定じゃなくて、排列法でやります。このグラフ、C4 が区間グラフが仮定して、VI っていう頂点、今、4つ頂点があって、V1 から V4 ってあるんですけども、VI に対応する区間を II としましょう。だから今、この I1 と書いているのは、この V1 に対応する区間ですね。で、区間 II の左端を LI、右端を RI としましょう。これ先ほどの書き方と同じです。はい。そうすると対称性を考慮するとかね。今ですね、この、グラフにおける、V1、V2、V4、この部分に着目しましょう。で、そうすると、まずこの V2 と V4 は隣接してません。変量されてません。から、この、V2 と V4 に対応する区間っていうのは、交わってないわけです。交わってないので、まあ、対称性を考慮すると、I2 が I4 の左にあるか、I4 が I の左にあるか、どっちかなんだけども、その一方で考えればいいということになります。だから、I2 は I4 の左になると仮定しましょう。だからそれは、R2 が L、交わっていないので、R2 は L4 未満になっているということですね。このような状況になっていると。でしょうか。で、V1 という頂点は、V2、V4 両方と、隣接してます。隣接してますから、この I1 っていう区間は、この I2 という区間、I4 という区間の両方と交わってる必要があるわけです。で、両方と交わっていけないので、交わっていないといけないので、この L1 っていう I1 の左端っていうのは、R2 よりも左側にないといけないです。これ、ここですね。まあ、同じだってもいいですけども。で、一方で、この R、I1 の右端である R1 っていうのは、I4 の左端である L4 と同じか、それよりも右にないといけない。混ざってますからね。こうなっているというふうに置かれていると思っていいわけです。やっぱね。で、じゃあ、今これは、I1、I2、I4、V1、V2、V4 というこの3つの頂点に着目した時の話だったんですけども、今考えなかった V3 というのもあるので、これも考えてみましょう。そうすると、その V3 に対応する区間 I3 というのは、まあ、その R1 じゃなくて V1 ですね。V1 という頂点に対応する区間 I1 と、まあ、同じような形で、この区間の集合の中に置かれなくてはいけないことになるわけです。区間 I3 は I2、I4 と交わるので、まあ、この2つに対応する。つまり、L3 という I3 の左端は R2 以下であって、R3 という I3 の右端は L4 以上でないといけないということになります。で、そうすると何が矛盾になるのかというとですね、この I3 の中のある点 X、これ今、I3 これ閉区間ですからね。だからその、まあ、ある実数があるんです。X。というのがあって、これは、R2 よりも右にあって、 R4 よりも右にあることがわかります。なんでかというと、ここの不等式を、まあ、貫いてあげれば、まあ、図を見てもわかるかもしれませんけども、そうですね。こういう X という点が必ず存在するということがわかるわけです。平均ですからね。そうすると、これは、この X っていうのは、実は I1 にも含まれるわけです。ですね。その I1 っていうのは R2 から L4 までの部分を含んでますから。
そうすると何が言えるかっていうと、この X という点を I3 も I1 も含んでますから、I1 と I3 は間違ってるわけです。そうすると何が言ってないかっていうと、本来は、今これ間違ってることは分かっちゃったんだけども、本来このグラフ見ると、その I1 と I3 に対応する焦点っていうのの間は辺がないわけです。ね、だから、この二つは両立しないということになります。だから矛盾ということになって、何がいかんかったかっていうと、クラッカングラフと仮定相対がいかんいけなかったので、つまりクラッカングラフではないということになります。いいですか？で、何が言いたかったかというと、このグラフは、この C4 というグラフは、区間グラフではないわけです。だから、区間グラフっていうグラフに着目するというのは、ある特殊な性質を持つグラフだけを考えているということになります。だから、すべての、あまねく無効グラフを考えているわけではなくて、ある特殊な性質を持つ、その区間の集合から出てくるグラフという、特殊な性質を持つグラフを考えているんだということになるわけです。ですか。だから特殊な性質を持っているので、その特殊な性質を生かして、アルゴリズムを作ったり、特殊な性質を使って、数学的な定理を証明したりというとかできるようになるわけです。この区間グラフに対しては。で、それを今からやっていこうというわけです。で、特に今からやるのは彩色に関する話です。でですね、じゃあ、区間グラフを塗るということをやります。つまりですね、今このグラフは、区間グラフなんですけども、このグラフだけをじっと見るんじゃなくて、それに対応する区間があるので、この区間の情報を使ってうまく塗るってことができないかということを考えるわけです。で、それをやります。で、前回言ったことがあって、何かというと、塗るときに動脈彩色というのをやるんだけども、動脈彩色っていうのは、頂点をですね、一列並べるわけです。全順序をうまく作って。で、前回はですね、全順序としては、何を考えてもよいっていう話をしたんですけども、今日はですね、うまい全順序を作るって話をします。で、その全順序を作るときに、この区間の情報を使いましょうとします。で、ここに書いてあることは何か、その情報の使い方の一つです。で、何か、頂点に対応する区間の左端を見て、それを左から順に並べた順序を考えると書いています。どういうことか。今ですね、ここに7個の区間があるんですけども、その左端を見ます。ですか、左端。今、7個ありますね。で、この左端を左から順に並べるわけです。で、そうすると、左端の番号を見ていくと、ここはその区間1の左端、区間2の左端、こんな感じですね。こういうふうになっています。で、これをその左から順に見ていくわけです。で、それによって、頂点順序を作りましょう。全順序を作りましょう。この場合は、その頂点順序として、1、2、3、4、5、6、7と、ちょっと、この数字の並びと同じだから、わかりにくいかもしれませんけども、この左端が小さい順ですね。ですから。で、並べると、1、2、3、4、5、6、7という順番が得られると。で、この順に従って、順序彩色を行いましょう。ということをやっていくわけです。じゃあ、実際やってみますね。まず、1番から塗ると。そうすると、じゃあ1番じゃ赤で塗ると。で、次2番塗るんだけども、1番と違う色で塗るので、青になると。で、3番ですけども、3番は、2と違う色で塗らなきゃいけないけども、今、そうすると今まで使った色、まだ使えるので、1番赤で、3番は赤で塗ると。4番の頂点に塗りますけども、4番の頂点は、隣接する2と3でもうすでに青と赤使われてますから、新しい色を導入しなくちゃいけないと。緑で塗る。塗ります。で、5番ですね。5番はですね、隣のもうすでに塗られた頂点で、赤と緑使ってますけども、まだ青使われてませんから、青で塗ると。で、次ですね、6番の頂点ですけども、隣の頂点、3のところでは青と赤が使われてますから、今まで、で使われた色で、まだ、使ってない色、まだ使える色、緑で塗ると。で、7は青で塗ると。という感じになりますね。で、この今の順序に従って塗っていくと、この場合は3色で塗れると。ということになるわけです。で、このグラフはですね、3色必要なんですね。なんでかというと、今ですね、この3、4、5っていうのを見ると、これクリークなんですね。ちょっと今色変えたかったですね。3、4、5。これクリークなんですね。3頂点の。だから、3色必要であるということもわかります。だから今ですね、この塗り方によって、染色数が求まっています。色数が一番小さい彩色が求まっています。
でですね、これがですね、一般的に成り立つってことを今から証明してきます。何を言うかっていうと、この順序に従って区間グラフを塗ると、必ず色数最小の彩色が得られます。この貪欲彩色を実行すると、色数最小の彩色が得られるということになります。特に、まずじゃあ特に書きましょうね。特に、区間グラフ G に対して、ちょっと場所が悪かったので、ちょっと動かしますね。特に、区間グラフ G に対して、染色数とクリーク数が一致するということが言えます。さっき言ってたのは、弱相対性なんですね。この不等式で必ず目指すということを言っていたわけです。不等式で必ず目指す。だけども、区間グラフに対しては必ず、等式が成り立つ。つまり、競相対性ですね。競相対性が成り立つ。これは重要なわけですね。で、そのために、まあ、そのアルゴリズムを使って証明をしていくということになるわけです。で、それを今からやっていくことになるわけですね。あ、ちょっと待ってくださいね。特にっていうのは、何が特になるかっていうと、今から行う証明を見ると、この競争追跡性が成り立っていることがわかります。ということです。で、それをやっていきます。はい、証明ですね。証明。じゃあ今ですね、この貪欲彩色を使って、彩色を行うんですけども、その時に使用した色が K 色だとしましょう。で、この K っていうのが実際に、染色数に等しくなるということを証明します。で、染色数っていうのは使う色の数の最小値ですから、染色数がこの K 以下になります。で、まずですね、観察でますね。今、このグラフが区間グラフですから、なんかその対応する区間の集合というのは初めからあるわけです。でですね、その、集合を見たときに、まず観察していただきたいのは何かというと、垂直線上の一点、どの一点でもいいんですけども、その一点を含む区間というのに対応する頂点は、その区間グラフにおいてクリークになっています。なんでかというと、例えばこの例でいうと、X という点を含む区間が3、4、5となっています。3、4、5。で、これらは、このグラフでのにおいてクリークになっていると。で、なんでかというと、これはこの X という点を含んでいますから、4と5という、区間は交わっているわけです。この X という点で交わっているわけです。3と4もこの X という点で交わっている。5と3も交わっている。X ですね。だから X という点を含む2つの区間はどれも交わっているわけです。X という点で。だから、クリックになります。ですか？で、これはどの点を持ってきても成り立つわけです。例えば、その別の点ですね。ここら辺。これ今 X とすると、この X という点を含む、区間は3、6、7です。そうすると、この3、6、7に対応する頂点は、やっぱりこのグラフにおけるクリークになるんです。いいですか？だから、どの点を持ってきても、その点を含む区間に対応する頂点はクリークになります。ですか？で、そうする、で、これを、この性質を使っていきましょうということになります。はい。で、何をやるかっていうと、ここはちょっとわかりにくいんですけども、色 K で塗られた K っていうのは、この一番大きな色ですね。一番大きな色です。だから、まあ、で、その色 K で塗られた最初の頂点に対応する区間を I とします。で、その左端を I とします。今、この例で、先ほどここに塗りましたけども、一番大きな色、最後に使った色ってこれ緑でした。で、緑で塗った初めの頂点を4番でした。ですね。4番でした。から、その4番が i です。これが i です。これが i です。4番という区間が i です。で、その左端が y です。あ、これですね。これが y です。ですか？で、そうすると先ほどの話から、この y を含む区間っていうのは必ずクリークになってるんです。この場合は、まあ、4もそう含みますけど、4と2と3ですね。それこうクリックなってます。こんな感じで。ね。今言った通り、この Y を含む区間の集がクリックなので、弱相対性から Y を含む区間の総数は染色数以下です。ですね。これがクリックだからですね。これがクリック。これがじゃなくて、Y を含む区間
の集合が繰り返すですね。だからその要素数は染色水化なんですね。いいですか？弱相追性化。で、ここから進めていきます。で、上言っていた通り、初めに言った通り、染色数は経過ですから、その経過っていう不等式が出てきます。ではですね、今、これに時間をしましょうと。愛と交わり、今これ4番が愛でしたね。愛と交わり、愛の左端は言うにも、左端が左にある区間に対応する頂点を見ます。何かというと、この場合は、2番と3番ですね。何かというと、2番は、愛と交わっていて、愛の左端よりも、左端が左にある。左端よりも、左端が左にある。わかりにくいですけども、いいですか？ y よりも、左端が左にある。2番そうですね。区間です。で、交わっている。愛と。で、3番もそうですね。愛と交わっていて、愛の左端よりも、左端が左にある。わけです。で、そうすると、そういう区間は、この、頂点、グラフにおいてどういう、ものに対応しているのかというと、今この4番の区間に対応する頂点に色を塗るときには、この4番に隣接していて、すでに色が塗られている頂点っていうのを見るわけです。これが2番と3番ですね。で、これらは、まず4番と交わってるわけです。4番に対する区間と交わってるわけです。隣接しますから。で、なおかつ、すでに色が塗られているってことは、4番よりも左側に、こっちが、4番よりも左側に、左端があるわけです。だから、そのような区間のことを今言ってるわけですね。何言ってるかっていうと、4番を塗るときに、4番が、見なくてはいけない頂点ですね。すでに色が塗られていて、4番と隣接している頂点に対応するのが今言ってるような区間です。で、そうすると、4番を塗るときには、新しい色 K というのを導入したわけですから、この2番と3番の区間には、もうすでに、1から K-1 までの色が全部出ていないといけないわけです。愛と、それを読みます。愛と交わり、愛の左端、Y よりも左端が左にある区間に対する頂点は、すでに1から K-1 の色で塗られているわけです。ですか。で、そうすると何が言えるかっていうと、そのような区間の数というのは必ず、まず y を含んでますね。左端が左に、y より左にあって、この4番のこの i という区間と交わってるわけですから、必ずそのような区間、よりも y を含むわけです。ですか。そうすると、4番以外のこの、そのな区間の数というのは必ず K-1 になります。なんでかというと、K-1 色で塗られていて、それらは全て Y で交わって、Y と交わってますから、同じ色ので塗られた頂点に対する区間は2つあってはいけないからです。だから必ずこれ K-1 になります。この場合2個ですね。2本になるわけです。で、そうすると、この4番、この i という区間を合わせて、y と交わっている区間の総数というのは k になります。でしょうか。で、これが、この上に書いた主張ですね。何かというと、y を含む区間の総数は必ず k になりますということになるわけです。そうすると、何が言えるかというと、このグラフには頂点数 k の区域が存在するということになります。ですか。では、まとめなんですけども、そうすると、まとめなかった。何が言えるかっていうと、弱相追性から、χ g っていうのは、オメガ g 以上で、オメガ g は k 以上なわけです。頂点数 k のクリックがあるから、そのクリック数、最大クリックの頂点数っていうのは k 以上なわけです。で、一方で、前のページで、χ g っていうのは経過だって言いました。ですね。ですね。χ g 経過だって言ってるわけです。前のページなんです。ここですね。χ g 経過だって言ってます。だから、よって、χ g は、χ g、k に等しいということになりまして、この
アルゴリズム、弾薬彩色によって得られる色の数というのは染色数に等しいと。色数最小の彩色が得られるということが分かるということになります。いいでしょうか。はい。つまり、これですね。動脈彩色で用いると良い頂点順序というのは、区間グラフの場合には、頂点に対応する区間の左端を見て、それを左から順に並べた順序ということになります。で、これに従って、彩色を行うと、色数最小の彩色が得られる。つまり、染色数が得られるということになります。で、それが定義値ですね。任意の区間グラフに対して、この規則で定めた全順序を用いて、動脈彩色を実行すると、色数最小の彩色が得られます。で、注意しなきゃいけないのは、これは、こういう区間の集合があるからできることです。いいですか？だから、この区間の集合がないと、できないわけですね。さっきのような、この、C4 っていうこのグラフなんですけども、これに対して、この順序を定めるってことは、できないわけです。このグラフは区間グラフじゃないから。ですか？だから、その区間グラフに対してしか、これはできないってことは、十分に、注意をしてください。ですか？まあ、そうじゃなければ、すべてのグラフに対して先ほどの競争追跡が成り立つことになってしまいます。しかし、前回話したように、競争追跡が成り立たないグラフっていうのはあるわけですから。はい。これが、どんなグラフに対しても言えるわけじゃないということはわかるんですね。あ、そうか。だから、競争追跡を満たないグラフっていうのも、区間グラフではないということが、この定理からわかります。この定理というか、先ほどの証明が出てくる競争追跡からわかります。よろしいでしょうか。はい。ではですね、もう一つの話題、周波数割り当ての話をやってみましょう。で、この時には、前回も言ったように、こういうような、この円が重なっているかどうかってことが重要だったので、だからその場合はですね、先ほどの区間グラフみたいな感じで、今度は、ね、単位円グラフというのを考えることになります。まあ、この、まあ、出てきた円が、これは単位円グラフですね。で、それをちょっと定義しましょう。単位円グラフとは、次のようにして構成できる向こうグラフです。で、G の各頂点が平面上の単位円に対応する。この6個の単位円があって、それに対応する頂点がありますよ、ですね。G の各辺は2つの交わる単位円に対応します。まあ、交わるっていうのは、まあ、共通部分が空集合ではないということです。で、以降ですね、この単位円って言って、この単位円っていうのは半径が1の円だと思ってください。まあ、人によってはですね、直径が1の円のことを単位円ということがあるかもしれませんけども、以後、半径が1の円のことを単位円と呼んでいきます。そうするとですね、まずですね、これも、このグラフもこういうその単位円の集合から得られているわけですね。単位円の集合を与えられると、こういう単位円グラフが作れるということを言ってるんですけども、じゃあ逆向きでいきますかですね。グラフが与えられたときに、それに対応する単位円っていうのは必ずあるんですかと言われると、これまた先ほどの区間グラフの時と同じようにない場合があります。で、そういう例を作るのはちょっと、今難しいかもしれないんですけども、次に、そういうような例の一つを紹介します。で、例えばですね、これですね。例えば、これは何かというと、これは完全二分グラフですね。これは K17。1の方に、まあ、1頂点があって、7の方に、まあ、7頂点あると。で、その1の部分と7の部分の間に全部辺がある。そういうグラフですね。この K17。これは単位円グラフではないです。これに対応する単位の集合ないわけです。で、なぜなのかってことを今から、説明していきます。証明していきます。で、その時にですね、先ほどのその単位、区間グラフの時と同じように、単位円2つあったときに、それが交わるってことも、まあ、がどういうことなのかってことをちゃんと言っとくと、これですね。中心は P と Q とする2つの単位が交わるっていうのは、P と Q の距離が2以下であるということです。まあ、どんな感じかっていうと、まあ、これ P っていう頂点を持つ単位円と、Q っていう頂点を持つ、あ、中心を持つ単位円。今これ交わってないんですけども、交わってないときには、この2つの中心の間の距離が、2よりも大きいわけです。なんでかっていうと、この部分ですね。この部分が半径ですね。この辺の。あ、これ1です、ちょうど。ここもこれちょうど半径ですから、これ1ですね。
そうすると、その1と1というこの半径の部分に含まれない部分があるわけですが、その部分がちょうどこの2に対する余分になるわけです。いいですか？だから、距離が2よりも大きかったら、この単元2つは交わっていないことになりますけども、一方で、この距離が2以下だったら、こんな感じで交わっているということなんですね。はい。でしょうか。注目すべき箇所。書いてますね。注目すべき箇所。このグラフのどこに注目してほしいかというと、V2 から V8 つなぎの辺がない。ここですね。周り。この間に辺がない。これが重要なポイントです。先ほどのですね、C4 が俯瞰グラフではないっていうときにも、その V1 と V3 の間に辺がないっていうのが重要だったんですけども、その辺がないっていうのは別にいろんなことを考えるときに重要なことなんですね。いろんなことっていうのは単位グラフではないとか、俯瞰グラフではないとかってことを証明しようとするときに重要なことになります。で、それをうまく使っていきましょうということになります。で、ここでもですね、配理法を使っていこうと思います。まず、このグラフ、単位グラフを仮定しましょうと。単位グラフを仮定して、vi に対応する単位元を di とします。di とします。あ、なんで di と書いてるかっていうと、単位元はディスクだからです。単位元、円はディスクだからです。で、この話していていいのかな？ちょっとこの話をここで捨てると時間がなくなる気がするのでやめると、ここでは、ディスクの d を取ってます。ディスクの d を取ってます。で、これ消します。はい。で、この d1 っていうのは、d1 っていうのはこの v1 に対応する頂点のわけですね。で、これ、v1 に対応する単位円のわけです。単位円のわけです。それはまあどこかに置かれたわけですね。平面上に。で、この V2 から V8 に対応するような単位円っていうのがあるわけです。それらはもうこの、平面上に置かれているわけですけども、それらは、この D1 に全部交わっている必要があります。それから辺があるから。辺があるから、これ交わっている必要があります。これここですね。単位円 D1 と交わるように他の単位円 D2 から D8 を置かれなくてはならない。で、まあ D2、実際に今そういうふうに置かれているという状況を書いています。はい。で、そうすると、何が分かるかっていうと、D2 から D8 の中心っていうのは、D1 を中心、D1 の中心を中心とする半径2の円。これ今これ青い円ですね。この中にないといけません。なんでかっていうと、それらのこの D2 が D8 っていう単位円は D1 と交わってますから、それらの中心は D1 から距離が2以下のところにないといけないわけです。で、その距離が2以下になるような点の集合っていうのが、この半径2の円なんですね。この青い円です。その中に、例えばこの D2 の中心は、この辺あるわけですね。で、これは D2 だけじゃなくて、D3 から D8 についても同じだという必要があります。はい。そういうことがわかります。そうすると、何がわかるか。今ですね、この半径2の円に着目しています。で、これをですね、頂角を60度とすると、OB 型は6つに分割する。今このように書いてますけども、ね。これだから6つに、この、半径2の円を分けてるんですね。で、ここの中心角というか、まあ、頂角。ここが60度の辺度でもね。はい。まあ、こういうふうに分割できます。でそうすると、何が分かるかっていうと、今ですね、この D1 の周りには、V2 から V8 に対応する7個の円が単位円が置かれてるわけです。で、それらの中心は、この6個の扇形の中に入ってるわけです。でそうするとですね、何が分かるかというと、7個の円の中心が6個の扇形の中に入っているわけなので、どこか1つの扇形には、この7個の円の中心のうちの少なくとも2つが一斉に入っています。どこかの扇形には D2 から D8 の2つの円の中心が含まれる。いわゆる、これは鳩ノ巣原理と呼ばれるやつですけども、まあ、その名前持ち出すまでもなく、どこかには2つ入っています。で、その2つを見てみます。だからここにはなんか2つ入っているんです。その中心が。されてで、何が言えるかというと、この置き方の中のどの2点の間の距離も2以下なんです。これは、さっきの円の中心ですけども、そうすると、この円の半径は2でしたし、ここの角度が60度なので、ここの、三角形ですね。この3点を頂点とする三角形は、これ正三角形なんです。正三角形なので、ここの上から下までの距離、これも2になるんです。三角形ですから。で、まあ、それに沿って、この
個は引かれてるわけですね。そうすると、この中のどの2点を取っても、その間の距離っていうのは必ず2以下になります。とか何かというと、この扇形の中に中心を持つ2つの単位は必ず交わります。ですね。この扇形の中に中心を持つ2つの単位は必ず交わります。つまり、それらに対応する頂点は、先ほどのグラフの中で辺で結ばれていないといけないことになるわけです。しかし、V2 から V8 の間には辺がなかったっていう注目すべき点がありましたね。まあ、それに反するわけです。矛盾します。何に矛盾するかっていうと、もともとこのグラフが単位円グラフであるということに矛盾するわけです。はい。だから、このグラフは単位円グラフではないということになります。いいでしょうか。はい。ではですね、だからこのことから単位円グラフっていうのは、非常に特殊なグラフなんだということがわかるわけです。非常に特殊なグラフがわかるわけです。で、そうすると、今からやりたいのはこの単位円グラフを塗りたい。この特殊なグラフですね。を塗りたい。そうするとですね、先ほどみたいに、先ほどって言いますその区間グラフの時みたいに、まあ、特殊な順序を考えて、うまく塗れるといいなってことを、まあ、考えるわけですね。考えるわけです。で、今やりたいのは、できる限り少ない色の数で簡単に染色したいということですね。で、まあ、できる限り少ない色数っていうのは、まあ、染色値に近い色数であり、なおかつ、まあ、多項式時間でっていうのを、まあ、簡単に意味すると思うと、まあ、そうでやりたいんだけども、残念ながらですね、この単位円グラフの染色数計算は NP 困難だと予測されています。まあ、NP 困難が何なのかということは、ちょっとここでは説明しないことにして、まあ、つまり、簡単に染色数を計算できなそうだということが、まあ、この事実からだわけですね。だからそういう意味で、今から行うのは、その染色数を与える色数最小の彩色を求めるということは、ちょっと諦めるんですけども、それでも割といい、彩色を考えようという形にしていただきます。で、それがこれですね。この定理というものを今からやっていこうと思うんですけども、任の頂点順序を考えます。だから、動力彩色を行うんですけども、どんな頂点順序でも構いません。で、その時に、単位円グラフに対しては、動力彩色が追加する色の数を今この ALG、ALG と書くことにすると、この色の数は 6× 染色数マイナス5以下になるということが証明できます。ですね、まず、この定理を味わうんですけども、その前に一つ注意は何かというと、この 6× 染色数マイナス5とかっていうような数値を覚える必要はさらさらありません。さらさらというと全くありません。それよりも今からやっていく考え方の方が重要です。考え方が重要です。で、こういうものがいちいち覚えようと思わないでください。それは全然重要ではありません。はい。はい。で、そうそうか。そうですね。何が重要なのかというとですね、これはですね、こう書いてある。動力彩色が追加する色数の相対誤差に対して理論誇張を与える。理論誇張を与える。じゃあいいですね。で、相対誤差は何なのかというと、ここに書いてありますね。つまり、動力彩色が追加する色の数っていうのは、その最小限の色の数である染色数よりも、まあ、大きくなる可能性があるわけです。だから、その大きくなっている度合いっていうのは、AUG マイナス染色数で表せます。で、その相対的に誤差を取ろうと思ったら、それを染色数でやると、それは相対誤差になるわけです。で、これを計算しようと思うと、この式に従うと、ちゃんとやっていこうとすると、ALG マイナス IG。を感じであると、この上の定理2っていうのが正しいでしょうと、これは、上から 6× 解 G マイナス5で ALG を上から押さえられるわけですね。こんな感じで。で、これ計算するわけです。これ計算すると、まあ、じゃあ分子計算すると、これは5解 G マイナス5ですね。で、そうすると、これ整理すると、ここに書いてある式と同じになるということになりますね。だから、そういう形で、相対誤差が5以下になる、5未満になるということが、ここからわかるわけですね。で、こういうふうな、その理論保証を与えられるっていうのが、こう、数学的に考えることの重要な点なわけです。例えばですね、まあ、その実験とかをして、非常にいいですよ、とかってことは、言うことはできるわけです。
できるんだけども、必ずこういうことが言えますよとかっていうことを保証するってことが非常に重要なわけですね。世の中にあるいろんな製品とか商品とか技術っていうのは、こういう証明がないものがたくさんいます。で、証明がないと何が起きるかっていうことは、いろんな困ったことが起きることがあるわけですね。で、そういうのはやっぱり困るわけです。で、その困るんだけども、ちゃんとその数学的な、理論的な保証があると、こういうことは起きませんよとかってことが必ず言えるとかってあるんです。ただこの相対誤差が6を超えるってことは必ずないとこう言うと、これは言えるわけです。そういうのは、そういうその技術とか製品とか商品とかそういうものに対する付加価値を与えるというふうに思ってください。だからそういう意味でも数学的な、ことを考えることは非常に重要だということが工学的にもわかるということになるわけです。ぜひ肝に銘じてください。はい。で、それでですね、今からやっていくのはこの経理2を証明するということなんですけども、これは次のようにやってきます。まずどうするかっていうと、動力彩色を行うと言っているのだから、その動力彩色の性質、前回やったことですね、から、この次の色の数というのは、最大次数プラス1以下になるということがわかります。ですね。で、今からやるのは何かっていうと、この最大次数を上から抑えましょうということで出ています。はい。で、今から証明するのは、ここに書いてあるんですね。別にこれも覚えるものではないけども、今からじゃこれを証明するということをまず印象付けて、これは何かというと、染色数が6分の最大次数デルタ G プラス1以上になるということですね。これを証明していきます。まあ、本質としてはこれですね。このデルタ G が 6× 染色数マイナス6以下になるということを証明することになります。これ、この式と同じですね。で、そうすると何ができるかっていうと、このデルタ G を使って上に書いてある式のデルタ G を上から押さえられるわけです。そうするとこれ得られます。ですか？で、これで証明が終わるというわけです。その時はその定理2の証明が終わります。これが証明したかったことです。はい。で、それをやっていきましょうとですね。今から示すこと、これを示します。いいでしょうか。で、これのために何をするかっていうと、実は先ほどのその K17 というグラフが単元グラフがないということを証明したときと同じような考え方を使います。はい。で、何かというと、じゃあこれを証明するときに何をするかというと、まずですね、色数最小の最初を考えますが、この時の色の数というのは開示です。の数というのは開示です。で、で、だからまあ、すでに色が塗られた状況を思い浮かべてください。で、その時に、このグラフの最大次数の頂点を見ましょう。これ V とします。まあ、これ最大次数の頂点ですが、この V の隣接頂点数っていうのはデルタ G です。で、この V に対応する単位円、今単位円グラフですかね。V に対応する単位円があるわけです。で、これを、書いてみます。で、そうすると何かっていうと、この V の隣接頂点の中で同じ色を持つものの数が6以下になるということがわかります。何かっていうと、V っていう頂点がこのグラフにあって、V に隣接する頂点がたくさんあって、100万個ぐらいあるかもしれないんですけども、例えばその中で、この紫で塗られている頂点の数っていうのは、これが6以下です。で、別の色とか、青で塗られている頂点の数を見ても、これも6以下です。どの色を見ても、この V の隣接頂点の中で同じ色を持つ頂点は6以下になっているということを今から言います。で、その時にこの単位円グラフであるという性質を使うわけです。で、どう使うのか。今ですね、この V に対応する、単位のこれを今 D としましょう。D と思って、これをまたですね、先ほどと同じように60度ずつ区切って扇形にします。こんな感じですね。扇形にします。で、そうすると何が言えるかっていうと、で、ですね。この D という単位円と交わる単位円は、また先ほどと同じように、半径2の円の中に中心を含むわけですね。中心を含むわけです。中心を含むわけです。で、そうすると、この一つの、扇形、この半径はいいですけども、この一つの扇形の中に、頂点を含むような単位円っていうのは、また先ほどと同じように必ず、交わることになるわけです。
ですか。交わるわけだから、その二つの、この二つの、全然単元じゃないですけど、この二つの円は同じ色で塗れないわけです。単元だから。同じ色を割り当てられていないわけです。ですか。それが今ここに書いてあるわけですね。読むと、V に対応する円 D の周りを60ずつ切ったとき、同じ扇に中心に持ち、D と交わる円が同じようになる。だから、例えば、先ほどみたいです。どうしようって聞きたかったんだけども、先ほどみたいっていうのは、赤で塗られている頂点に対応する単位円がここにあったら、同じ赤で塗られている頂点っていう、頂点に対する単位円は、この黄色の、扇形の中には現れないわけです。それは別の扇形の中に、こんな感じで現れているということになるわけです。で、そうすると扇形の数6個ですから、同じ色で塗られている頂点で、この V に接しているもの、隣接しているものっていうのは多くても6個になるということが言えるわけです。いいですか？これで今ここに書いてあることを証明したものです。そうすると、今、V という頂点があって、 V にはたくさん頂点が隣接するかもしれないです。で、それは何個かっていうと、デルタ G があるわけです。で、その中で同じ色、例えば青で塗られている頂点は多くても6個、赤で塗られている頂点も多くても6個、こんな感じになったわけです。ですか。で、そうすると、この V の周りに現れている色の数っていうのは、多くて、少なくとも6分のデルタになります。デルタ個頂点があって、その中の6個しか同じ色を持ってないんだから、6分のデルタは必ず色が使われてないといけないです。V の周りで。で、V の色はそれだと全部違うわけだから、V も含めて、その V の周りで使われている数というのは、6分のデルタプラス1以上になります。で、この V も含めて使われている色の数なんですけども、今は色数が最小の彩色を考えてますから、その V 以外のところを全部含めると、その色の数っていうのは染色数と等しくなって、つまり染色数っていうのが、6分のデルタプラス1以上になるという結論が得られるわけです。よろしいでしょうか。これは先ほど示したかったって言ったことなので、これで証明が終わるわけです。いいですか。結論として言えたのは何だったかというと、これですね。任意の頂点順序に対して貪欲彩色を使う色の数は 6× 染色数マイナス5以下になるということでした。今これはですね、任意の頂点順序を考えていたんですね。だから、どんな順序でやっても、このわけの理論保証は当てられます。だから、そういうことを考えると、この頂点順序を作るときに、あんまり単円グラフであるという性質は使ってないというふうにも言えるわけです。一方でですね、実は単円グラフであるという情報を使うといいことが言えます。それが演習問題なんですけど、何かというと、この頂点順序を決めるときに、この単円の集合があったら、単円の左端を見ます。で、左端を見て、それを左から並べた順序っていうのを考えましょう。だから、これ、先ほどの区間グラフの時の並べ方に似てますね。似てますね。で、そうすると、これをやると、色の数が小さくなります。先ほどは 6kg マイナス5だったんですけど、これが 3kg マイナス2って感じで半分ぐらい減ります。使う色の数が。これは演習問題なんですけども、これ演習問題なんですけども、ぜひ考えてみてください。発展演習問題と言ってるのにちょっと難しいかもしれませんけども、手出しができないほど難しいわけではないです。はい。ぜひ考えてみてください。で、これはもう一度言うと、これは左端からを見て並べてますから、もう単位グラフであるという性質を使ってるわけです。単位グラフであるという性質を使ってるわけです。で、そうすると、これは単元グラフではないグラフに対しては、この考え方は適用できません。ですから、で、なおかつ単元グラフではないようなグラフっていうのは存在するわけですから。
それは、注意してください。これは単円グラフに対してしかできないような話になっているということになります。よろしいでしょうか。はい。では今日はちょっと早いんですけども、これで終わりになりますね。今日は、グラフの最初が申し上げた時間の話として、ジョブスケジューリングと移動体通信の助手が素早くって話をしたんですけども、そこから出てきたグラフというのは、区間グラフであるとか、単元グラフであるというような特殊な性質を持つグラフになっているということでした。で、そのような特殊なグラフであるという性質を活かすことで、アルゴリズムを作ったり、数学的な定理を証明することができるということがあるわけです。現実世界をモデル化するグラフには特有な性質があるということになるので、だから皆さんもですね、何かその問題をモデル化するときには、あるいはしたときには、そのモデル化するときに現れるグラフっていうのはどういう性質を持つのかってことをしっかりと見てあげることが重要であるということがあるかもしれませんので、まあそういう視点も身につけてください。はい。でですね、最初の話は、まあ、前回が数理、今回モデル化で、まあ、終わるような感じがするんですけども、次回、平面グラフって話をするんですけども、平面グラフの中でもこの彩色って話が出てきますので、その時に、もう一度考えるということになりますので、この彩色という考え方は忘れないようにしておいてください。では、今日の授業は以上になります。ありがとうございました。